同じ色じゃないのこのパールホワイトね。素晴らしいね。ちょっとスポーティー。ガラスもこれ純正じゃない。綺麗綺麗。これスモークトゥール ABC エクスクルーシブ最新馬いらっしゃいました。結構いるんだね。皆さん本当程度いいのをね保存したのが出てきます。これねリップスポイラーくっついてて、本当伊藤和恵さんと同じ色じゃないのこのパールホワイトね。ホイールもね懐かしいね。これアンドリューレーシングってやつのホイールじゃないのかな。18インチで素晴らしいね。ちょっとスポーティー系のホイールが流行った時代。ガラスもこれ純正じゃない。これ貼ってんのかな。ちょっとゴールドチックに反射するんだよね。でも当時のシーマってね。あ、そうなんですか。いやでも綺麗だね。今銀座に飾られてんのと変わんないんじゃないの本当に。そんなこと言ったら怒られちゃうかな。綺麗だよ。でもすげえ。でこちらが Y31 のグロリアだね。すごい。これはまた当時仕様ですね。跳ね上げスモークテール。これスモークテール上からなんか被せるタイプだな。でも悪さ出てきますね。でこの3ピースがやっぱり何よりもいいですね。ダイバーアンテナもあえてつけてるんだね。これねテレビのアンテナなのかな。コーナーマーカーがついていいね。ゴールドのデコライン。そしてホイールもこれな見たことあるな。 ABC エクスクルーシブジャーマニー。 ABC エクスクルーシブってなんか当時ディップカーに乗せた気がするわ。懐かしいデザインだね。このオーナメント覚えてるわ。18インチかなやっぱりね。18インチですね。これはドアパネルないんだな。サイドスカートのみで、だからこうやってへっこんじゃうんだよね。サイドのエアロだけこんだけでかいとここがこうへっこんじゃう。まあこれが好きな人もいるんだけれども、ここに平らにするためにドアパネルっていう化粧板をボコンとくっつけるんだよね。もう中も白ですごい綺麗にされててかっこいいね。やっぱりすごく大事にされてる。コーナーウインカー、これはまた社外のやつだろうな。 BMW とかのやつなのかな。ここな純正じゃないと思うね。でも綺麗ですね。綺麗綺麗。エアロもちょっとねこれどこのやつなのかなわかんないですけど、ナンバーベースもかっこいいですね。助手席にハマーヨが乗ってますよ。サンタクロースのね、いいですね。今の時期にマッチしてます。昔チーム名ここにね貼るの流行ってたからね。それもすごく今再現できてかっこいいグロリアだと思います。ビレットグリルね、いいですね。かっこいい。みんな綺麗にしてるのが一番かっこいいね。いいね。感激しますわ。おっとこちらは今はねそれこそ最近直近ね伊藤和恵さんレストア終了で話題の Y31 シーマ。しかもフルエアロですね。これジャンクションプロデュースのフルエアロじゃないですか。フロントグリルも社外のやつを入れているのかな。ゴールドのオーナメント、アカンサス。やっぱこの顔かっこいいな。いいっすね。じゃあちょっとサイド見ていきましょう。ゴールドのワークのこれはもう結構最新のどちらかというとね現代ホイールですね。ただすごいこのブルーのボディにゴールドって合うんだね。決まってますね。決まってる。うん、いい感じ。インチはやっぱり18インチ入れんだねこの時代は。こういうブレーキはまあキャリパーゴールドに塗ってっていう感じですけど、でまたこのサイドもでっかいサイドのねスカート、もう当時サイドスカートって言ったもんな、サイドステップじゃなくて。それにドアパネルね、はい、ドーンと入って、これシーマってねエンブレムが入るようにこれは加工されてんのかな。いいっすね。リアもゴールドのね、まあ辛い位置具合も本当に一番いいねこれぐらいで、フェンダーの爪をちょこっとね曲げてるぐらいで収まる感じのね辛い位置。かっこいいっす。リアビューを見てみましょうか、ね、日産シーマセドリック。これ4本出しでちょっと外側に向けて出してる感じなんだね。ちょっとおしゃれのこだわりです ね。3リッターだからねこの時代のやつは。いやいいね。このリアスカートもねやっぱりドンと下に当時のエアロのデザインと落ちてるからねどっしりするよね。かっこいい。迫力あるね。ねサイドからもこれは名車ですよこのデザインはね。本当に当時まだ世の中に3ナンバーの車がほとんどねない時代、5ナンバーだらけの中での高級車のね時代の車だもんね。内装でございます。これ張り替えてますね。オーストリッチの革シートの感じですね。ステアリングだとかは純正でそのままで、ね、あとフロアマットもねこれ女性オーナーさんなのかな。キティちゃんですね。綺麗だ ね。これシートベルトも色で染めてねやられてるんだね。でこのヘッドパッドもねアカンサス。あーこれもね売ってたね当時サイドのクリアね。ちょっとこれね水防水で入っちゃってるけれども、懐かしいっす。
いいですね。 Y31C は今超話題だよね。これからまだまだ値段上がると思いますんでね。やっぱエアロマクトかっこいい、この顔ですね。 Y31C までございました。すごいね。売ってますよ、アスクですけど、うん、訪ねてって、うん、綺麗だね。でもすごく綺麗に、これ何色って言うんだろう、うん、小豆色いや芸術だこれ、すごい綺麗。全然飛び石のあれもないね、うん、極深。これはワークのなんだろう、マイスターかな。極リムですね、これオリジナルだね。おそらくリアもこっから見るだけで、こっから見た方が迫力わかりますね。すごいね。 Y33C マもこんなになっちゃいますね。もう原型が原型整ってないですね。もうこれなんかバランスがいい感じ単に下げ、やっぱオーバーフェンダーにしてるからだろうね。下げちゃったっていうよりか、なんかねこんだけ鬼キャンだけどバランスがいいように見える、うん、ボタン工業さんね。これもワークのエキップ、すごいね下げ方が。ブラックフェイス引き締まってるね、うん、かっこいいんだな、ここまで下げると。ただ横見ちゃうとな、これすごいよなほら、まあでも芸術だよこれも。簡単にこの状態でね作れないよね、キャンバッキって。これで走れる状態を保ってるわけだから。内装もみんなね当時のステアリング入れて、うん、リアもこんだけ被ってますね。この33シーマはサンルーフ、屋根がついてないやつなんですね。リアビュー見てみましょう。すごいね、やっぱり旧車はこのパイプ型なんだろうな、マフラー入れるとな。おしゃれなこうね折り返しがついてないやつだな。これはすごいわ、芸術ですはい、33セドリックのブロアム、これも珍しいね、最近全く見なくなったね。あとねサンタクロースいるけど、グロリアを取ってくれしっかり、はい、グロリアしっかり取ってください。あこれはもう結構シャコタン系だ ね、 ピンクですね。ああこれよく見るとグリーンなんだね、ボディブラックかと思ったらこれグリーンなんだね、光当たると。すごいすごい、これもう3リッターだね、3リッターのエンジンで、ホイールもこんだけ被ってます。 SSR、 これは何インチ見えないね、もう被っちゃっててね。サイドウォールのところがフェンダーで削れちゃって分かんないね、これ19インチぐらいなのかな、これでもね低いねこれは本当に。だ18インチだ、大きく見えるね、やっぱりリムが深いとすごい大きく見えるわ、ホイール18インチだもんねこれでね、びっくり。これ純正なのかな、これダークグリーンって当時あったけど、でもこの緑ってここまで緑だったかな。うわーすごい、なんすかこれは。まあ、この跳ね上げマフラーはもうこれもこれでかっこいいですけど、このリアの構造がこれ強化してんだろうね、こんだけ車高下げちゃってボディ剛性を強化してんじゃないですかこれ。おそらくそんな感じがしますね。すごい、これ屋根はないんだね。あとちょっと気になるのはね、これボンネットがこっち側から上がってるんで、これ逆側にボンネット開くようにもしかしたらカスタムされてるかもしれないですね。まあでも低いわ、これ街中で普通に走ってるとわかるよこの低さね、はい、こういうとこ来ちゃうともう慣れてきちゃうけどね。そうですね、ブラックグリルに周りだけメッキで、素晴らしい極低仕様でございました張り出した感じね、ここの部分ね。20電気か後期か